先闇バイト、が多いです。なぜ少額でいかにも怪しい案件に応募するのでしょうか。いかにも怪しい案件でもないんですよね。例えば駐車場の整理のバイトですっていう形で応募してみたら、見に行ってみたら闇バイトで人ん家を襲うのの見張りをやらされるっていうところに連れて帰ったりするんですよ。まずじゃあ駐車場の整理ですって言われて応募しますっていうので、じゃあ身分証明書送ってくださいっていうので、免許証とか送りますっていうので、振込先が必要なので銀行口座を教えてくださいって教えますっていうので、現場に行って、現場でじゃあちょっと免許証コピーするから貸してって言われて、免許証コピーするって言って、そのまま現場の人に免許証を持ってかれたものにして、じゃあこれから現場行くからって言って、車に乗せられてブーンって言って、おばあちゃん一人暮らしみたいな家の前で、これからおばあちゃんのとこ襲うから、お前見張りだって言われて、見張り係として置いとかれるんですよ。おばあちゃんのところを襲って、貴金属を取ってきましたと。で、そこで車に戻ってきて、じゃあ見張りご苦労って言って3000円とか渡されるんですよ。で、この時点で身分証明書、免許証取られてます。銀行口座も抑えられてます。3000円も渡されてます。もう完全に共犯者なんですよ。で、その共犯者の状態で、次回、もう一回山あるんだけど来るって言われて、来ないんだったら、お前共犯者だから普通に警察に通報するし、お前住所見たらこれ実家だからお前の親とか襲うぞって言われるんですよ。しょうがないから2回目3回目っていうのに加担して、結果として見張りのうちから今度はじゃあ窓ガラスを割る係にやろうとかっていうので、どんどんやるべきことが増えていくんですよね。結果としてリアル犯罪者になってしまうっていう。今回警察に行った闇バイトの人がいるんですけど、断ったらボコボコにされたとかで、警察に駆け込んで助けてくださいって言ったってなんですけど、やっぱり警察に行ったとしても、それが許されるわけではないので、多分ボコボコにされて泣きつけないっていう人もいると思うんですよね。実際じゃあ警察に行ったとしても、共犯として闇バイト的なことをやったよねという案件が何件もあったら、やっぱり少年院か刑務所コースにはなってしまうんですよ。最初に免許証を取られて騙されたよねっていうのを一生懸命言ったとしても、っていう風にあなたが言ってるだけで、普通にあなた儲かると思ってやってたんでしょ？だって毎回お金もらってたんでしょ？電話来るたびに警察に行かないで呼び出されるたびに行ってお金稼いでたんでしょ？それは共犯だよねってなっちゃうんですよ。なので、どうすりゃいいのさの答えないんですよ。要は最初の段階で対民的な闇バイト、どこが事業所かわからないようなバイトっていうのに申し込んで、じゃあ集合先ここねって言って、そこで免許証を出した時点でもう積んでるんですよ。要は免許証を返してもらいたいから、いきなり逃げるってなかなかできないじゃないですか。普通にタイミーとかじゃなくて、フロム A みたいな雑誌とかで、じゃあこのコンビニで働きますって言って、そのコンビニに行って働きたいですって面接がありますとかだったら全然いいんだけど、ネット系で隙間時間でバイトしますみたいなやつって、事業所じゃなくて、仕事の現場っ子だけど、集合地点はここですみたいなところで結構集まったりするんですよ。で、これ別に集合地点はここです集まるのが悪いってわけでもなくて、昔僕がやっていたグッドウィルっていう上場企業がやってた掃除のバイトの時も、やっぱり集合地点ここねっていうのあるんですよ。要は掃除するバイトなので、毎回掃除する場所のビルとか現場とかがあるんですよ。なので、日暮里駅集合ねって言われて、日暮里駅の前とかで集合するんですよ。で、そこで本人確認するねとかっていうので、やっぱり本人確認あるんですよ。で、その時にコピーするわって言って免許証持って帰れるとかもやっぱ普通にあるんですよ。基本的にはね、これね、避けるのかなり難しいんですよね。闇バイトというものが悪いことをしようと思って悪い人たちが集まってやっていて成立しているというふうに思いがちなんですけど、普通にバイトしようとしてた人たちが巻き込まれて断れなくなってしまって闇バイトに沈んでいくっていう道もあると思うんですよね。なのでなぜいかにも怪しい案件に応募するのでしょうかではなく、そういった社会システムになっているっていうことだと思うんですよ。すごく頭のいい人がたまたま避けることはできる場合もあると思うんですけど、基本的には普通のバイトを普通にするつもりで言ったら気がついたら巻き込まれていて、でも共犯だから逃げ切れないよねっていう状況になってるっていうのは結構あるんじゃないかなと思いますけど。僕は瞬間移動ができるんですが、この能力を活かしてお金を稼ぐとしたらどんな方法がいいでしょうか？銀行強盗とかじゃないですか？普通に銀行の中に入ってお金取りまくって出てくればそんなにバレないと思うので。宝石屋さんとかって宝石を裁くっていう別の仕事が必要なんですよ。ルフィという名前で高齢者の家を襲うっていうのをやってた犯罪者の人がいたと思うんですけど、あれがフィリピンで逮捕されたっていうのなんですけど、で、あそこよりも僕は人の家を襲って手に入れた金品だったり金属だったり宝石というのをどうやって換金していたのかっていう換金する方法の筋の方を調べた方がそっち側が僕は黒幕なんじゃねえかなと思うんですよね。オークションで売り回すとかだったらバレバレだし、貴金属屋さんに持ってきますとかでも毎回若いやつが貴金属の金のネックレスとかおじいちゃんおばあちゃんが買いそうな高そうな七宝焼きの貴金属みたいなの持ってきたら明らかにおかしいじゃないですか。いやいやこれどう考えてもおかしいよね。買い取っ
っている店というのは多分分かって買い取ってるんですよね。なのでそういう盗品というのを買い取りますっていうネットワークがあって、そこの犯罪で上がったその収益をきれいにする仕事をしてしまってるという、その業者と多分そこはもう普通に暴力団とかかってると思うんですけど、そっち側をむしろ取り上げた方がいいんじゃないかと思ってて、買い取りって一応免許がないと買い取りできないんですよ。なのでじゃあおじいちゃんおばあちゃんの家襲いましたって言っても、現金を100万200万も置いてる家ってやっぱあんまりないんですよ。そうすると貴金属を取りますとかになるんですけど、その貴金属が現金化できてるっていうのがおかしいんですよ。本来古物というのは20万以上のものだったら届け出を出さなきゃいけないとかで、だからメルカリとかでもいっぱい売ってる人って古物の免許がないとダメですっていうのでアウトになったりなんですけど、なので本来古物取引というのは法律上いろいろなところで制限されてるはずなので、どこかで引っかからずなんですけど、それが引っかかってないっていう僕そっち側の問題なんじゃないかなと思うんですよね。黒幕的な悪い人たちで、多分暴力団的な犯罪者組織の人たちが闇バイト的な若い人たちというのを使って襲わせて、現金はお前ら取っていいけど金属とかあったら持ってこいよっていうので買い取って、あくまで善意の第三者として売りに来た金属を買って、それを売っているだけです。なので私は一切犯罪をしてませんっていう、綺麗な世界で綺麗なお金をボロ儲けしている犯罪者収益で暮らしている人たちっていうのがいるんじゃないかなと思うんですけどね。はい。国民民主党の支持者が倫理より手取りというヤジを飛ばしていました。ヘルクさんは倫理と手取りどちらが大切だと思いますか？あんまりなんかこういう抽象論って意味がないと思ってるんですけど、腹が減っては戦はできぬという至極当たり前の格言が昔から日本にあるのと、何かが足りない状態だときちんとしたことができないっていう格言もあったと思うんですけど、なんだっけ？お腹がいっぱいじゃないと正しいことはできないよねみたいなね、格言確かあったと思うんですよ。一食足りてレジ通してるこれ。なので、倫理が大事なのか、手取りというか、飯が大事なのか、物資は食わねえとか、高い用事とかね。どっちも必要だよねって話なんですよ。じゃあ、最近闇バイト的なものだったっていうのが結構世の中に多くなってますよと。闇バイト的なものっていうのをなぜやるかっていうと、金がないからなんですよね。なので、そうするとやっぱりそれなりに庶民にお金が回るようにした方がいいよね。なので、給料稼げるような社会にした方がいいよねとか、金回りのいい社会にした方がいいよねっていうのがあるんですよね。103万円の壁がなくなって、180万円ぐらい稼げるようになりました。学生が稼げるようになりましたっていうのだと、だいたいなんか4000億円ぐらい社会にお金が増えるということになるらしいんですけど、で、そうすると稼いだお金というのを若い人たちは結構使うんですよ。高齢の人とかってお金が入ってくるとすぐ貯金するんですけど、若い人たちって入ったお金すぐ使うんですよね。なので若い人にお金をばらまくと、若い人は若い人にお金を使うんですよ。例えばそれがアーティストかもしれないし、スポーツ選手かもしれないし、友達の劇団のチケットかもしれないし、大学生の劇団とかって基本的に大学生の友達しか行かないんですよ。なので大学生がじゃあ劇団やりますとか、僕が劇団やるからちょっと手伝ってよっていうので、しょうがねえな、1回ぐらい行ってやるよっていうので、3000円のチケットを買うとか、推しグッズを買うとかみたいな感じで、若い人がお金を使うことによって、若い人の文化というのが結構芽生えたりするんですよね。ブレイキングダウンみたいな、ちょっとやんちゃな人をやらかしちゃった人が、再起をかけて頑張りますみたいなのとかも多分ファンが増えるだろうし、おひねり的にも増えるだろうしっていうので、若い人にお金が回ることによって、若い人が応援でいろんなものにお金を使うことによって、若い人がどちらかというと、友達に飯をおごったりとかも含めて、変なことをしなくなる確率は上がると思うんですよ。闇バイト的な変なことをしてでも金を稼がないと食えねえっていう状態よりも、今ちょっと時間があるんだけどなんか手伝うことないっていう友達がバンドやってて、スピーカーを置いたりとか、現場の手伝いする人いないからちょっと手伝ってよみたいなので話が回ってくるとか、若い人の知り合いが多いと、そこでお金が動いてるからそこに声がかかってうまく回るみたいな構造ができる可能性があったりするんですよね。で、割と今までの日本の政治の場合って、労働者ではない人にお金を配るというのをずっとやってたので、なので高齢者の人は年金を配ろうとか、どちらかというと働けない、働き終わった人がお金がないから着服種をなんとかしようになるんですけど、実は若い人の方にきちんとお金を配らないと、若い人たちのコミュニティとかが成立しないので、そうすると若い人がお金を稼ぐためにやんちゃなことしちゃうよねっていうのがあったりするので、倫理と手取りというのは僕は相関関係があるので、どちらかを取るというものではないんじゃないかなというふうに思ってたりするんですけど、はい。メルカリは物のシェアを、タイムや労働のシェアをマッチングアプリや恋愛のシェアを他人の生活や人生に干渉して手数料や極の入れアプリです。そもそも皆さんはツイッター一つあれば無料ビデオ通話できるじゃない。メルカリもTinderも余計な詐欺やトラブルやして責任者は取らんです。結局ちょっと頑張ればいろいろなものが手に入る時代なんですけど、ただそれよりももっと簡単に手に入るものというのを選んで結局搾取されるという時代なんだと思うんですよね。例えば知り合いを作って知り合いの会社に就職した方がいいよねとか、こういうスキルがあるから働けるとこないですかとか、ツイッターとかで聞けばそれなりになんとかなると思うんですけど、でもそれより
隙間バイトみたいなの選んじゃうんですよね。隙間バイトみたいなやつって、短時間でお金にはなるんですけど、一切キャリアにならないんですよ。お金を稼ぐのは大事だよねっていうのはあるんですけど、若い人は長期的には、自分のキャリアにつながる時間の使い方なのかどうかというのをきちんと考えるべきなんですよ。例えば穴を掘って穴を埋めるだけの仕事っていうのを20年間やって、20歳の人がね、40歳になりましたって時に、キャリアは一切ありません。穴掘るのはうまいですっていう人がいても、やっぱり時給1200円以上の仕事はつけないんですよね。でも40代ぐらいで家庭を持ちたいよねとか子供持ちたいよねとかじゃあ奥さん欲しいよねとか思うんだったら、やっぱり3人ぐらい食わせられるような給料を稼がなければいけませんと。っていう時に20代のうちにこの仕事を続けた先に自分がどうなるのかというのをちゃんと考えるべきだと思うんですよね。バイトがレジ打ちをやるといいと思うんですよ。で、そのスーパーで出世して管理職になるっていうのを考えてやってればいいんですけど、管理職の人たちっていうのはレジ打ちのバイトから上がってったわけじゃなくて、本社から来てるよねってなるんだったら本社に就職しないと意味ないよね。例えばコンビニのバイトって20年やっても、あわよくばコンビニの雇われ店長ぐらいにしかならないんですよ。で、コンビニの雇われ店長って結構厳しいですからね。なので自分がそこにいることによって、その先にどうなるのかっていうのをきちんと考えなきゃいけないんですよね。なので僕はあんまりメルカリとかで背取りで暮らしている人たちっていうのが、バイト感覚で多少やるのはいいんですけど、一生はできないよっていう言い方をちょこちょこしてるんですけど、20代のうちは体力とか暇な時間があるので、適当に近所の古本屋とか回って、じゃあそれをメルカリで売りましたとか、ブックオフで売りましたとか、オークションで売りましたっていうので、多少背取りで手数料の幅でお金取れるよねってなんですけど、じゃあそれを40歳になってもできるかっていうと、自分が40歳だった時に、20歳の元気なやつと戦うとやっぱ勝てないんですよね。なので基本的に生涯転売屋っていうのは人間の人生としてはなかなか難しいと思うので、なのでどちらかというと自分のスキルが増えるとかキャリアにつながるとかコレクションが増えるとかっていう何らかしら、じゃあ3年働いたらこれが手に入るよねとか昇給するよねとかっていうのが分かるような仕事をちゃんとした方がいいんじゃないかなと思うんですけど、まあでもなんかね、情報商材とかで金稼ごうとする人いますけど、どうなのかなと思いますけども、はい。闇バイトが増えているのは不景気とアプリなどのテクノロジーの進化が言うんでしょうか。はい。でもアプリの進化が多分大きいんじゃないかなと思うんですよね。フランスの南の方にマルセイユという都市があるんですけど、15歳の男の子が数十回刺されて生きたまま火つけられて死んだんですよね。で、その男の子がドラッグの売人だったんですよ。でね、確かね、2週間ぐらい前にも16歳が銃で撃たれて死んだとかになってて、だいたい約の倍になると、月収で2000ユーロもらえるらしいんですよ。2000ユーロだから今日本円で言うと手取りで32万円税金払わないからね。なので、中学とか高校とかで、俺もう勉強できないよね。この先ないよねっていう人が、薬売るってなるだけで手取り32万円、結構いい金もらえちゃうんですよ。ってなるとやるよねっていう。で、そういう人がアプリで見つかるんですよね。薬売る側としては、要は自分たちの身元まで辿られると嫌だから、売人はできるだけ自分たちと接点がない人のがいいんですよ。要するに売人が捕まったとしても、殺してる西村博之っていうやつの住所とか連絡先で個人情報知らなかったら、売人は捕まるだけで自分は捕まるリスクないじゃないですか。でも地元で売人とかを探すと、地元に西村さんとかっていうんで、やっぱり売人が自分のこと知ってたりするんですよ。でもアプリ経由で知り合って、じゃあサングラスかなんかかけて薬渡すってやったら、僕の名前も知らないし、見たこともないから、売人が逮捕されても上まで上がんないんですよね。なので、売人というのはどんどん使い捨てでできるよねっていうのが、アプリで簡単に見つかるので、なのでね、薬売る側がね、今超有利なんですよ。っていうのがあったりするので、今の日本の治安が悪いっていうのは、世界中同じような問題が生まれていて、そういう闇バイト的なもので、胴元だけが儲かるっていう。低リスクで胴元が儲かって、闇バイト的な犯罪者というのは使い捨てでどんどんポイポイ使われる。で、警察もいくら頑張ったとしても上の方までたどり着けないっていう構造になっちゃってるので、なのでアプリが結局ある限りもう無理なんじゃないかなと思ってます。僕はお金持ちなので別に本質的には貧乏人の人の気持ちはわからないんですけど、ただまあ子供の頃から僕の地域は貧乏な人が多かったのと、周りに生活保護の人が多かったのと、あと僕小遣いもらうというのを高校までやらなかったので、金がないまま生活をするっていうのをずっとやってたんですよね。なのでお金がないというのは売ってるお菓子とか買えないし、周りの友達がお菓子とかを駄菓子屋で買ってても僕はお金がないから買えないよねっていうの分かったし、なのでなんか周りの友達がゲーセンとかにいたとしても、その友達にゲーセン代を出してもらうしか僕はゲーセンでゲームをする理由はないみたいなのがあったりして、お金がない生活というのを結構身についていて、なので未だに僕は缶ジュース買わないんですよね。
地方とかに行って見たことがない缶ジュースがあると買うんですけど、他人の金で。なので僕の周りはね、万引きしてる人多かったんですよ。なのでそういう意味でいくと、お金がない人というのがどういう気持ちでどう生活していくかっていうのが、割と、高校生の時も裏ビデオのチラシ配りみたいなバイトをしてたって話をしたことあるんですけど、お金がない人なりにこういう生活をしなきゃいけないよねっていうのは割と経験しているので、なのでお金がない人がどういう構造になるかっていうのが分かっていて、僕闇バイトとかも多分僕若い頃だったらやってた気がするんですよね。今闇バイトって言われてるんですけど、悪いことをするバイトっていうので、僕がやってたのって裏ビデオの広告が書いてあるチラシを笹塚だったり朝霞だったりの家だったりアパートだったりマンションだったりの郵便受けに入れ続ける仕事っていうので、僕が辞めたね、1ヶ月後ぐらいにね、同じ仕事をしてる人逮捕されてるんですよね。要するに違法行為をしてたんですよ。普通にトースポに載ってる広告で応募してやったんですけど、金払いは良かったし、別になんか裏ビデオ買うやつを買うんだし、別に俺買わないから知ったこっちゃねえやっていうポスティングの仕事だったんですよ。あくまでね、バイトとしてはね、ポスティングのバイトっていうので募集していて、行ってみたら裏ビデオのチラシだったっていう、アウトです。完全にアウトです。だって捕まってるもん。闇バイトっていうね、言葉はね、その当時はなかったんですよ。お金ないからお金もらえるんだったらやるよねっていうね。時給じゃなかったんですよ。その地域の配り終わるといくらみたいなので、効率よく時間をかけないで配るっていうのができると、結構ね、手取り良かったんですよ。なので、そういう生活を僕はしていたので、闇バイトをやってしまう人たちっていうのが、一言というか、僕もその時あったらやってるよねっていうパターンなんですよね。もともとうちの父親が北海道の牧場の人で、高卒で、専門学校卒で、税務署の職員になったっていう人なので、基本的にお金がない状態というのが当たり前で生活してたんですよね。うちのが貧乏だったというのを真に受けていたので、本当は公務員だからそこまでお金ないわけではなかったんですけど、別になんか親から金もらえないのは当然だよねっていうのを思ってたので、なのでなんかお金がないのは当たり前だからお金は稼がなければならないよね。で、一番効率がいい稼ぎ方をした方がいいよね。だから時給が高く書いてあるやつの応募をするよねっていうので、結果として違法なバイトをしていたっていう。だから闇バイトの人たちもね、多分ね、それくらいな感じだと思うんですよね。なので、知り合いに頼まれて現金手渡しみたいな仕事もしたことあるし、なのでね、やっぱそういうもんなんですよ。それはなんか本人がどうこうというより、やっぱりそういう状況になってしまうと、そういう仕事があったらやっちゃうよねっていうね。家庭としては公務員、税務署職員の子供なので、家庭としては割と平均的というか、むしろ恵まれてる方だったんですけど、地域の中でいくと。ただ、うちは貧乏だというのを真に受けていたので、僕の可処分所とかめちゃくちゃ低かったんですよ。買ってもらえない制度だったんですよね。お小遣いもなかったので、お金がないっていう。そうだからね、守るものないんですよね。例えば飲酒運転とかして捕まっても知ったこっちゃないよねとか、前にも言ったと思うんですけど、高校で酒飲んで警察に止められて飛鳥山公園の排水場でアルコールばらまいたって話をしたと思うんですけど、別になんか僕に失うその地位がないんですよ。その当時浪人してる最中か高校生かどっちか忘れたけど、別になんかそこであそこのひろゆきくんはこんなことをする子なんだっていう評価が下がるがなかったので、警察で酒ばらまいて、相変わらず西村面白いなって言われて終わるっていう。なのでむしろね、プラスになってた可能性あるんですよね。おかしなことをしてるから、あいつはやっぱり面白いよね的な評価っていうのがなってしまうんですよ。いや、だからね、若い時とかね、やっぱね、そういう物事の考え方とか価値観だったりするので、暴力はやってないですよ、僕。お酒をばらまいたとかそういう時代です。だからね、価値観ね、ちょっとヤンキー近いんですよ。気楽だからしょうがないんですけど、はい。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。